はい、皆さんこんにちは。スーパーネコパンチです。本日はめちゃくちゃねエキサイティングな、動画が出ていますので、そちらを紹介していきたいと思います。内容としてはプレイステーション5の初、ゲーム映像になりますね。で、これね、エピックゲームズが出した新しいアンリアルエンジン5かなの、中の機能をね紹介するテックデモみたいな感じ、テクニカルデモっていうんですかね。こちら、実際のプレイステーション5の上での、演算されている映像なので、これがね将来我々がプレイするゲームの映像とかなり似ていると思います。というか先行体験みたいな感じになりますね。面白い内容なのでぜひ最後まで見ていってください。 できるだけそのなんていうの、解説してる人が喋ってる内容全部英語なんですけども翻訳していきますので、ぜひ最後まで楽しんでいってください。それでは行ってみよう。どうも、ブライアンだ。テクニカルディレクターをやっているグラフィック担当だ。どうも、僕はジョンだ。ジョンだ。数年前、リアルタイムグラフィックに関してチームで一緒にいろいろ考えた。2つのキーエリアがあったんだ。1つ目は、ダイナミックグローバルイルミネーション。美しい、反射する光だ。どうも、ジョンだ。要はね、そういうことだ。このシステムのことをルーメンと言っている。そして可能性を後で見せたいと思う。その前にもう一つのエリアがあった。それは完全にバーチャライズされた、ジオメトリーだ。ポリゴンカウント、ドローコール、メモリーなどを考えないで、その映画レベルのアセットを使うことができる。とりあえず自分の Z ブラッシュモデル、ジオメトリースキャン、オプティマイゼーションに時間を無駄にしないで、品質を落としたりしないで、フレームレートを達成できるんだ。とりあえず使えるアート、本当に使えるアートというものをみんなに見せたい。このテクノロジーのことをナナイトと言ってるみたいですね。素晴らしいね。それでは PS5 のプレイ映像を見ていこう。ここで間違いないはずだわ。すごいの。音すごいな、これ。ヘッドホンで聞いた方がいいですね。ちょっと次に行く前にみんなに伝えたいことがある。今見ているのはクイックフィルメガスキャンアセットを使っている。ゲームバージョンじゃなくてシネマティックバージョンを使っている。そうです。何百万ものトライアングルが入っている。全部 8K のテキスチャーを使っているそうですね。たくさんのトライアングルが入ってるんだけど、ナナイトがその効率化して多分トライアングルの数を減らしてるのかな。その代わり見た目は変わらないみたいなことを言ってるんですかね。トライアングルはピクセルサイズになっていると言っています。ごめんね、俺このゲーム制作者でも開発者でもないんで全然わかんない言ってることルーメンによって、光もこれは計算されているらしいですね。 GI がないと、グローバルイルミネーションがないとライティングが消えてしまう。なるほどね、なるほどねっつってるけど全然わかんない。続きに行こう。オーディオシステムにもなんか追加したらしい。なんとかリバーブは、リアルスペースでのなんかを計算できるやばいな。サウンドフィールドレンダリングがなんかね、すごいんだって。わかんねえ。要はすごい、臨場感のある体験が、約束されるだろう。そこだけわかってりゃいいね、ゲーマーとしては難しい話めっちゃしてるこれ。さすがテクニカルデモ。このコウモリはナイアガラ、なんとかシステムで作っているみたいです。ナイアガラのパーティクルは、環境を理解することができる何のことやねん。いやすごいな。
液体シミュレーションもなんか強化されたみたいですね。まあこの水だね。カオスフィジックシステムを使っているそうです。落ちてくる岩の、今ねちっちゃい岩が落ちてきたけど、それらも計算されてるらしいですね。物理演算されてるらしいです。なんかよくわかんないけどすごいな。Now that the environment is so complex, we've needed to greatly improve our animation systems to adapt. アニメーションシステムも強化された。なんかボディポジションとかもなんかもっと自然になるようになると。自然にアニメーションをトリガーできるようになる。こういうね、手がドアにつくようなこういうアニメーションもすごい自然だと。ダイナミック GI に関してゲームプレイにも映像できる。ダイナミックイルミネーション means specular as well, which you can see on all the metal surfaces. You can even see the Niagara powered bugs reacting to the light. ナイアガラってあのなんかナイアガラっていうシステムがその光に反応して、まあ、いろいろ動かすこともできるみたいな。すごいよね、今照らしたところに沿って虫が動いたけど、あれも計算されてるってことだね、リアルタイムで。やっぱハイポリアセット34ミリオンのトライアングルがあるんだけど、すごいな。これはハイポリゴンカウントのオブジェクトらしいですね。それがその像、今のがそういった像なんだけど、この同じハイポリゴンの、像が500個ぐらいここにあると。やばいな。まあ要はやばいってことですね。はい。このデモの中では、何百ビリオン何百億もの、トライアングルが出てるそうですね。すごいね、トライアングルめっちゃ言うやん。ゲーム開発の上でトライアングルってなんかすごい大事な要素なんですかね。ごめんね、全然わかんないから、ぜひコメント欄で教えてください。ナナイトテクノロジーによって再現のないジオメトリーを可能に、そしてルーメンによって完成度の高い、ダイナミックライティングとグローバルイルミネーションが可能であると。これらがプレイステーション5で可能になる。すごいですね。やっぱ光と形って感じですかね。ナナイトが形で、ルーメンが光の技術なんですかね。すげえ。もう時間がないわ。そしてこれらは小さな部屋に限られた話ではない。地平線の向こうまで広がっていくのだ。ポータルが開いているわ。ドンフェルミアンなんて言ってんの。そうでしょ。すごいな。マジっすか。次の可能性を見に行くのよ。はい、というわけでご視聴大変ありがとうございました。なかなかね、最後のシーンやばかったね。あれが本当にゲームプレイでできたらマジでやばいです。ちなみにこちらのアンリアルエンジン5なんですけども、来年ですね、2021年に完成する予定らしいですね。それではご視聴大変ありがとうございました。もしよかったら、楽しめたらチャンネル登録と高評価よろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。じゃあね。